皆さんどうもこんにちは、ダイタレでーす。スプラトゥーン2で新しい武器が追加されました。なんと4つも一気に追加されましたね。今日はその武器をね、使ってみたいと思います。さあ、予約する武器見ていくでしー。ということでね、とりあえずシャープマネオ、これ一番強いと思いますね。クイボとキューパンボムピッチャーってやばくね、これね。めちゃめちゃ強いと思う。で、ボトルカイザー。これもなんかね、タップ打ちと長押しの2つの内訳ができるんですけど、なんか長押しの時のね、インクの塗り性能が上がったみたいですよね。いい感じです。で、スクイックリンは、ちょっとよくわかんないです。で、ケルビン。ケルビンもなんか強くなったんだっけ？で、シールドが特に強くなったみたいで、なんか良い感じです。あ、でもこの5に5デコは強くなってないのかもしれない。ね。いい感じでございます。さあ、じゃあ、全部使ってみましょうか。とりあえず、シャップマから使ってね、全部の武器、試してみたいなと思いますので、ね、ぴゃぴゃと縄張りバトル行っていきたいと思います。おぉ、モンガラヤシしかも。はい、ということで皆さん、やっていきましょうか。まずはね、シャープマーカーネオからです。いきまーす。じゃあ、みんなシャップマ持ってんだけど。やっぱみんなシャップマ持ってる。さて、シャプマ、とりあえず、サブとスペシャル増加積んでます。で、クイボとりあえず投げときゃいいんでしょ、あそこに。クイボ投げまくるゲームでしょ、クイボ。で、さあ、どうしたもんかね、敵がどっから攻めてくるか。で、だって、クイボ投げラッシュ。みんなクイボ好きすぎやろ、投げんの。さあ、スペシャル溜まりましたね。キューパンボムピッチャー、おいしおいしおいしボムピーでどっかから投げつけしましょうか。ね。ふむふむ。よし。わお、ちょっと逃げる。あの、意外とあれだね。キューバンボムピッチャーでやれんかったな、今。完全に俺やった気でいた、今。さて、行きましょうか。いや、正直ね、ボムピッチャー慣れてない。今まで俺使ったことある武器、ボンピッチャーなかったからさ。まあ、楽しく行こうぜ。さあ、やだな。その攻撃やだな。てか、こんなんあんねんな、ここ。ねえ、別ルート行き。ねえ。おらさあ、しっかりし、しっかりと、敵陣地しっかり塗り返していきましょう。ここ塗っとけば多分相手もうね、戦意喪失。ね。自分を見失ってしまうことでしょう。ねえ。この、あまりの塗り力に。ビビってしまうでしょう。わかるぞ、それ。なあ。なに向こう側にいるの、敵。なんで向こう側はね。なんかやり。計算通り。よし。計算通りやり。よいで。うわ、来た、リスキル。リスキル2始まった。スプラトゥーンはリスキル大好きやからな、ほんと。ねえ。よっしゃ、2人やりの。気持ちいい、これ。やばい。リスキルトゥーン、リストゥーンしてる。リストゥーン、リスーン。で、敵陣地ここ荒らしまくろうぜ、ここも。で、やばい！ああ、打ち立っちゃった、最悪や、今の。今のボムピッチャー溜まったから上で、高台からウェーイ、ウェーイ、ウェーイってしながら。いや、この武器強えな。さて、残り時間何秒か、1分ぐらい切ったらここ行けるなんだよね、高台。ねえ、なんでだよ、ゾーン。いいぞ、ここ。しっかり塗りまくる。あ、また溜まった、ボムピッチャー。ボムピーする敵がでもここ塗り返してきてんな。おい。なんやそれは。ずるいぞ。これ、ここ網の上おったよ。クラマンやろ。クラ、意外と食らう。さて、ボムピッチャーをどっかで使っときたいっていう欲求があるんですけど、いかがでしょうか。使っとくか。ねえ。使っとくか、ここで。意外と使うとこがない。使うとこがない。意外と使うとこがない。意外と使わない。というわけで見事フィニッシュ。圧勝ではないっすか、これ。で、あ、でもなんかちょっと待って。自陣取られてんのか、これ。最後一人突っ込んできていたみたいですね。さて、シャープマネオを使ってみた感想ですが、普通に強いですね。クイックボムと、ボムピッチャー、塗り力のね、恐ろしさなど含めても、普通に使い勝手いい武器だと思いますので、環境に多分ね、入ってくると思います。皆さんも練習しとくといいでしょう、これは。じゃあ次、二つ目の武器いこうか。
さあやっていきましょうか。さあ今度の武器は、ボトルカイザーでホイールです。ホイホイホイールボトルカイザーホイール使ってみましょうか。性能が若干アップしてます。長押し状態の時のインクの塗りがアップしたとかなんとかで、連打した時は特に変わってないのかな。この武器はね、タップ打ちするときと長押しするときでね、性能が変わるっていう武器で。で、ぶっちゃけ52ガロンでよくないかそれってね、よく言われてるやつな武器なんですけど。ね、そんなことないです。多分ここ、この武器がだけにある必殺技に行きましょう。あわわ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 よしよし、いいぞいいぞいいぞ。敵がおらへん、敵がおらへん。で、わお、さあ一人やりー。大事大事、俺もナイスしとこうか。仲間と協力するってことは美しいことかなっていうやつね。いい感じですね。敵がいないっすね。どこにもかかってこいよ。あわわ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 わしとるあわしとるあわしとる。インクでインクで待って待って、壊しとこうかこれ。ナイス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 、壊しナイス壊し。このタップ打ちの場合ってあんま塗れないんだよね、思ったより。やっぱ長押しで塗ってキルするときはうおー、タップみたいな感じの使い分けしようか。自陣取られてるこれ、もしかして。もしかしなくても取られてんだ、あれ。取り返してくっか。さて、え、こちら側ピンチついてる。意外オブザ意外。ねえ。どこいたあいつ。いないっすね。敵いなくなっちゃった。マジか、帰ってたやん。よし。やばいっすね、これ。やばくないっすか、これ。大丈夫？で、あいつ壊しとくか、とりあえず。結局困ったの、スプラッシュボム全然使えてねえ。オッケー、スプラッシュボムでやりいいの？くっそー。おお、なんか一人来た。よしよしよし、あー、ちょっと待って、どこ行った、どこ行った。お前、ずるいぞ。いかにんじゃな、それ。見失ったやんけ、敵を。お主、やりおるな。はい、ではではまた続きます。くっそー。やばい、負けちゃう、これ。序盤すげえ押せ押せやったのにな。よし。さあ、ちょっと奥まで行きましょう。おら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 。ぬれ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 。おって、やりいいの？あぶねあぶねあぶね。しっかりぬれ、なんか、なんやろな。若干なんかこれ、銀モデラー持ってる気持ちになってくる。とりあえず、泡いっぱい出しておこう。で、敵陣地乗り込むしかねえかも、これ。あとは、残り時間。わあ、失敗した。恥ずかしい、今の。ねえ。よし、さあ、ボトルカイザーは意外と強いんだぜ、おめえら。あ、さあ、敵にピンチついた。いいぞ、いいぞ、いいぞ。巻き返し成功です。ねえ、意外と強い。てか、泡がいいね、泡が。ねえ。おーっと、やられちゃった。さあ、でも勝ちです。ウィーン。いや、意外と今回貢献したんじゃねえの？ね、じゃ新武器ボトルカイザーね、まあやっぱいい感じに強いと思います。うんね、なんか射程がちょっと伸びたんだっけ。でインク消費量が減ったのか、押し続けた場合はね、塗り量が減ったんじゃなかったね、失礼しました。まあ悪くなかったかと思います。まあでもね、ちょっと使い勝手選ぶ武器ですからね。今までやっぱタップ打ち連打で敵をキルしてたのが、ね、やっぱね、長押しでキルしやすくなったのと、射程伸びでキルしやすくなったのと、ね、インク消費量減ったので使いやすくなったのかなって感じです。じゃあ次、スクイックリン。使えません。で、今回のキャンプ場ではね、よろしくお願いしまーす。なんか変わったのかな、スクイックリン。スクイックリンアルファはさ、撃った時に足元に塗りが発生するっていうのが追加されたんですけど、ね。あ、これも追加されてますね、じゃあ。足元塗られてるもんね、今の。スクイックリン。とりあえず前行きましょうか。スクイックリンってチャージキープあんの？あるね、ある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 。よし。じゃあしっかり行きましょうか、適当に。よし。あー、外したー！もうおしまいだ！やったー！当たったー！すいません、僕のチャージャー力ってこれぐらいですので。裏？いない？なになに？射程長くないですか君たち。さあ、とりあえず守りましょう。チャーポジここです。で、ナイスナイス、味方。味方良いですよ。さあ、向こうやられた？元気出して。ないないない、変なとこが撃たないで。ねえ。ほらほらほら、当たんねえぞ、俺の弾は。
当たったーでも、あゆちあ、これ新 BGM かな、これ。BGM が2曲ほど追加されたって、ね、なんか言ってましたよね。よし。じゃ、とりあえず、気合い入れていきましょう。おー、俺のとこ届いたか。よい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 よ。全然構えへんぞ。ボトルカイザーくんがね、どんな感じなのかわかんないんですよね。お前守って俺を。あ、やべ、外した外し、ほらいいね、当てますね当てますね当てますね、頑張ってますよ俺。当てますね当てますね当てますね僕チャージャーの方が向いてるんじゃないかな俺、やっぱ前から思ってたけど。うーん、外したので死にます。おーぷぷぷ、パパーママー、俺遊びに来たよ君のもとへ。待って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 、わーい頑張ったと思います僕ね。もっと褒めてください皆さん。さて、ピカチュウボムチュウ元気でちゅう、来ない、くそー、時間的に怪しい、くそーやばいなこれ、裏から取られるでしょ。俺が前行けないのをいいことに君たち、ナイス、あ、なんかナイスナイスナイス合戦してる、仲良くしてくれ、ちょっと俺が守るわ、そっちじゃあ、ね、敵がこちら側に来れないように。わあ落ちた、お水おいちごめんごめん味方、ごめんよ。やっばこれ、ちょっと待って、あががががちょっと塗ることだけ塗っとこ、ちょっと待って、終わる終わる終わる、やばいっすよこれ、バージキ止めーデイ最後塗るだけ塗ったけど結局あかんかったんちゃうかこれ。いやでもスクイックリーンで、あれだよね、イカスフィアがあるから、負けた、クソ惜しかったな今の、イカスフィアあるからさ、そこの部分で近づいて撃った時でも緊急回避で使えるのがすげえいいなと思いました。サブの部分をね、一応敵を炙り出し、ね、炙り出したところで撃てるっていうのがね、今回使えたので、すごい面白かったなと思いました。いい武器ですね、これ。スクイックリン練習しようかな、俺。調子乗っちゃダメー。さあ、やっていきましょうか。アジフライスタジアム。今回使う武器はケルビンです。ケルビンちゃんです。ケルビン525なんたら。525なのよね、とりあえず。さあ、ケルビン使っていきましょう。ケルビンはね、特殊な武器でして、スライドした時に、でババババババってなんか強くなる系の武器でございます。ね、で、今回のアプリで、スライド後の射程が 14% 伸びたっていう風にね、書いてたんですけど、本当なんでしょうかね、わかりません。で、伸びてるんだったら嬉しいなっていう感じですね。でも、ケルビン俺あんま使ったことねえからな。で、もう一個特徴なのが、おっと、これ。シールド。ね、シールドが、強くなったみたいでして。で、どう強くなったかっていうと、なんか、今までシールドって一回出したら、ねえ、わお、ちょっと待って、相打ち一回出したら、二個目出すのが一個目消えるのを待たなきゃいけなかったんですけど、それがね、今回二個目を出すのが、ね、ペーってすると、二個目も出せるっていう風になりました。めちゃんこ強くなりましたね。で、インク回復する速度も速くなったりして、今回スプラッシュシールドがかなり強化されたアップデートになってます。ね、強くね、スプラッシュシールド、これ。マジで。ねえ、ずるくね？ただスプラッシュシールド難しいっていうな。うん。やべ、転がっちゃおうかな。うん、みんな死んじゃった。誰もいない。この世界には誰もいない。誰もいないマジで。どうしよう。ウェーイ。インク塗っとくか、とりあえず。ね。むむむむ。よし、邪魔やぞ、おめえら。俺の、くらえ。いや、なんか、飛び込んできてくれたの、ありがとうございます。チャージャーやりに行くか今から。よいしょ。あ、やれんかった。登れんかった。ね、ゲームセンスがない。ね、ありがとうございます、味方さん。そう、スプラッシュシールドどう使おう。よし。ほらほらほら。届かへん、届かへん。イカスフィアちゃん。降りちゃいましたね、あの人。うん。さあ、帰っていったタミオ。ほらほらほら。ほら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 。ほらほらって。
ちょ、待って待って待って、あ、やっぱ俺やっぱマニーは苦手だ、全然当たんねえ攻撃が。よし、ウェーブウェーブ、今のうまいですね、バーンって出てきた。さあ、スクイックリンアルファベータ、スクイックリンアルファって言ってる、スクイックリンアルファベータってなんか混ざってる、スクイックリンベータですね。うーん、ベータ流行るかな、ベータもね、おう、ケルビンがマジむずい。まあ今回の新武器で絶対流行るのはね、シャプマだけなの、シャプマだけって言ったらあれですけど、シャプマは絶対流行るんで、でよいしょ、あとどうなるかって感じですね。さてさてさて、いい感じに勝ってます、今こちらチーム。さて、シールド、シールドうまく使いたいけどね、使えないよなーって感じね。なんか暴れん坊将軍ですね、皆さん。さあ最後の時間ね、敵陣突っ込みましょう。弾けとべい、あ、弾けてない、弾けない、弾けない、クソマジで、もったいねえ、もったいねえマジで今の。あれ昔はじね、前弾けなかったっけ、気のせいかね、くそー。まあでもね、こんなもんです。塗り性能はぼちぼちって感じかな。でも上手い人が使ったら多分強いべきだと思います。ケルビン、ケルビン使えてめったにいないけどね、俺の友達一人ケルビン使えるけど、すげえわ。さて、駆け足でしたけど、今回のね、追加武器試してみました。4種類あります。シャプマネオ、で、ボトルカイザーホイール、スクイックリンベータ、ケルビン525デコです。まあ、この中で一番のおすすめはやはりこれですね、シャプマネオ。ね、優秀なサブスペ、で、普通に強いシャープマーカー。ね、この武器が、多分今後、すげえ環境入ってくると思いますので、皆さんもぜひとも使ってみてくださいませ。ではでは、今回はこれで終わりましょう。腕前 X、まだ僕なってないんでね、今後目指していきたいと思います。また見てください。お疲れ様。